まあもうそれはもう明確で、チームが勝つためにできることを全て出し切りたいなと思います。夢に向かって頑張るあなたへ、さまざまなシーンであなたの夢を応援します。清水ピアカードローン、詳しくはウェブで清水銀行。シーズン序盤よりは、まあ、自分のやりたいようなプレーが出せるようになってきてるのかなというふうに思います。まあ、一番大事な試合と言ってもいい試合で、まあ、自分たちのサッカーが全く出せなかったっていう不甲斐なさというか、まあ、力のなさというか、まあ、そういうものは感じました。そうですね、まあ、セレッソ戦も、まあ、立ち上がりは良かったんですけど、まあ、だんだん相手のリズムになって、まあ、うまくいかない時間もありましたけど、まあ、チームとして誰も諦めていなかったという中で、まあ、最後、まあ、たまたま自分が点を取れたっていうところで、まあ、それは良かったのかなと思います。本当に多分負けてたら終わっていましたし、まあ、上位相手にしっかり勝ち切れたっていうのは、まあ、個人としてもチームとしても自信になるのかなと思います。清水エスパルス、闘志なきところに勝利はない。己の全てをかけて、さあ這い上がる時が来た。10月8日 FC 町田ゼルビア。ホームでできるということで、まあ、ああいう試合をした後に、まあ、ホームでできるっていうのはいいことだと思いますし、まあ、しっかり、まあ、勝つしかないので、もうそこをしっかりやっていければいいかなと思います。まあ、もうそれはもう明確で、チームが勝つために、まあ、いつもプレーしていますので、それがしっかり貢献できれば、まあ、ゴールだったりアシストだったり、まあ、体を張るプレーもそうですし、守備をすることもそうですし、まあ、そういうことをできることを全て出し切りたいなと思います。もう本当にラストに入ってきたので、まあ、終わった時に後悔がないように全て出し切りたいなという思いが強いです。本当に粘り強く一試合一試合を全力で戦っていくことを、まあ、自分たちができることをベストを尽くすということを、それしかないと思います。そうですね、まあ、期待は感じるので、まあ、それに応えれるようにしっかりやっていきたいなと思います。残り少ないですけど、選手は諦めずに自動昇格狙って頑張っていくので、最後まで一緒に戦ってください。お願いします。夢に向かって頑張るあなたへ、さまざまなシーンであなたの夢を応援します。清水ピアカードローン、詳しくはウェブで清水銀行。清水エスパルス、闘志なきところに勝利はない。己の全てをかけて、さあ這い上がる時が来た。10月8日 FC 町田ゼルビア。